今では当たり前になった大学のグローバル化。桜美林学園では100年前の創立当初からすでに世界へ目を向けていました。桜美林学園の創立者、清水康蔵。1917年に宣教師として中国へ渡った康蔵は、己を愛するごとく隣人をも愛せよと教えるキリスト教の趣旨のもと、国や地域を超えて門戸を開き、子どもたちが分け隔てなく学べる学校を設立しました。これが桜美林学園の起源です。その後、康蔵はアメリカのオハイオ州にあるオベリンカレッジに入学。そこでフランス・アルザスの教育者であったジャン・フレデリック・オベリンの教育思想に出会います。康蔵はオベリンの提唱したラーニング&レイバーの思想に基づき、学自自人、学んだことを社会や人のために役立てるを学園のモットーに掲げます。これこそ桜美林学園が最も大切にしている教育の指針であり、その思想のもとに世界で活躍する人材を育て続けています。桜美林大学は東京都で9番目に生まれた都市、町田市にあります。横浜に向かう街道は古くから絹の道と呼ばれ、交通の要衝、ショートとして繁栄してきました。近年では証券人口200万人の一大商業都市へと発展しています。また町田市では福祉と教育に力を入れており、安心して暮らしていける行政サービスが充実しています。都心や神奈川にも出られる交通網が整っている町なので、便利で快適な学生生活を送ることができます。桜美林大学にはおよそ1万人の学生が在籍しています。創立当初から掲げてきたキリスト教精神に基づく国際人の育成の理念をもとに、世界で活躍できるグローバル人材の育成を目指す本学では、特定の専門分野だけではなく、学生一人一人の興味関心に沿って隣接領域の専門を幅広く深く学ぶことができるよう、学群制を導入しています。学群の中にはリベラルアーツとプロフェッショナルアーツという2つの学びの環境があります。リベラルアーツには様々な学問の基礎分野に触れながら、主専攻であるメジャーとそれとは別領域に属するマイナーを学ぶリベラルアーツ学群。プロフェッショナルアーツには将来のなりたい職業に必要な知識や技術の習得や国家資格取得などに結びつくグローバルコミュニケーション学群、ビジネスマネジメント学群、健康福祉学群、芸術文化学群、航空マネジメント学群の6学群の中に50を超える専門的な学びがあり、その幅広い学びの中で学生たちは目標や夢に向かって日々成長しています。リベラルアーツ学群では人文、社会、自然および統合の4領域のプログラムに30の専攻があり、学生は自分の興味や関心のある領域を軸に自分だけの学びをプログラムできます。グローバルコミュニケーション学群では、国際社会で活躍するために必要な語学を集中的に学び、国際的な視野を身につけるために留学を経験します。またグループプロジェクトなどを通じてリーダーシップを養っていきます。ビジネスマネジメント学群では観光、航空、流通、IT などさまざまな分野で活躍できるよう、語学力、情報処理能力、経営の知識やノウハウを身につけます。企業人を講師に招いた授業や海外、国内企業研修を利用して社会で求められる実践力を磨くことができます。健康福祉学群では福祉をはじめ、健康やメンタルサポートを含めた総合的な福祉教育を行います。児童福祉から老年福祉まで総合的に学び、健康・スポーツ科学を実践できる技術を身につけます。国家資格取得も力強くサポートしています。芸術文化学群では
芸術を理論と実技の双方から学びます。プロフェッショナルな現場に触れながら研究・創作活動に取り組みます。市民参加型の芸術活動も展開し、芸術活動を通して自分と社会の関わりを見つけることもできます。航空マネジメント学群では航空業界の要望に応え、4つの分野を柱に航空のスペシャリストを育成します。1つ目はパイロット、2つ目は航空管制、3つ目は航空機や構成部品の品質・技術管理を行う整備管理、4つ目に民営化する日本国内の空港の運営・経営に携わる空港マネジメントがあります。現在オービリン大学ではおよそ30の国と地域750名を超える留学生が学んでいます。オービリン大学には留学生をサポートし国際交流を深めるためにインターナショナルキャンプをはじめとするさまざまなプログラムがあります。来日直後の留学生の不安を和らげ、日本での生活や大学での学習にスムーズに順応することができるよう、学習や生活の支援、国際交流イベントなどを行っています。留学生はプログラムへの参加を通して言葉や文化が全く違う人たちと交流し、共に成長し、友情を育むことができます。また、オービリン大学には2つの国際寮があり、世界各国から集まった留学生と日本人学生が共に生活を送っています。ハロウィンやクリスマスなどの季節の行事、運動会や日帰り旅行、留学生による語学講座、日本人学生による日本語講座などのイベントが開催されており、日常生活を送る中で国際感覚が養われる環境が整っています。見学の精神を礎に、より一層グローバルな教育環境が整う大学へ。現在多くの大学で叫ばれているグローバル化は、日本人学生向けのグローバル教育を提供することに偏りがちです。一方、オービリン大学ではさまざまな国や地域の学生が共に学ぶという環境を提供しています。国籍や人種を超えて学んでほしい、創立者清水康造のこの思いから生まれたオービリン学園。グローバルな精神は設立当初からの学園の個性であり、それは次の100年も変わることはありません。